もう一つはね、なんで統一教会、旧統一教会を、ね、安倍さんをはじめとする自民党の大物議員が癒着を強めてしまったのか。だって韓国にある組織でしょ、これは。しかも韓国ではこんな過酷な献金なんてやってないわけですよ。その理由はね、日本は韓国に悪いことをしたから、過去にね、日本人からお金を集めて韓国に還流させようっていう、そういう意図だっていうふうに本人は言ってるわけだよ、総裁がね。だってさ、これも国賊もんじゃないですか。それをなんで国を守る立場のね、政府の大物議員たちが統一教会を認めてしまってきたのか。これが全然解明されてない。これなんとかしてよと。これで終わりっていうのは僕は間違いだと思いますけどね。まだ問い続けなければいけない問題が残っている状態だと思います。